コメント来るまでちょっと待ってみよう。よいしょよいしょ。こんばんは。おー、どうもどうも。ノリでやってるんで何も考えずに始めてしまった。今ならやれるんじゃねっていうテンションで始めたんですが、どうでしょうか。いやいや、何がって番宣のためにやってまいりました。ふう、すがすがしい。こっちの方が明るいかな。こっちの方が明るい。よいしょ。どっちにしろ暗いな。番宣です。何って。年明け1月9日に旅番組出ます。イエーイ。そう、年明け1月9日に放送されます。メーテレさん、静岡朝日さんとかですね、3局で放送されます。朝の9時55分からの旅番組に出演いたします。前髪浮いてるな。帽子かぶろっかな。菜園の安心という感じのところなんですが、皆さん分かりますかね。そう、静岡見れるよ。なんならロケで静岡の方行きました。三円南進ということで見れます。今度大河がやる直虎さん、同じ推しの方ですねにかけてやります。イエーイ。お、そろそろバイバイかも。お風呂から上がってくる音がするです。みんな見てね。東京の皆さんは頑張って関東のお友達に録画してもらってください。そう、東海3県の方だけにはなっちゃうんですが、面白い内容になっていると思います。がっつり映ってます。金子貴俊さんと俳優のウォーターボーイズとか今期の真田丸とかにも出てらっしゃった俳優さんですね。すごい有名な方で、いろいろ疎い蒲田でも知ってるような方で、とあと戸田先生という愛知大学の大学教授の先生とご一緒させていただいております。みんな見てね。すごいよ。イエーイ。パフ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 。年明け一発ですので皆さん忘れずに。1月9日9時55分からです。そう、イッテ Q とかにも出てますからね。金子さん本当有名な方ですね。すごいよね。まさか共演することができるとは思わず、本当夢のような感じでございました。衝撃、いろいろとね。いや、入浴シーンはどうだろう。温泉のシーンはあります。とりあえずテレビの中で温泉はあります。どうかはお楽しみに。関東はちょっと見れないかなですけど、関東は見れないけど、そう、どうか東海地方とか岐阜、静岡あたりにお住まいの方に録画してもらってください。よろしく。落ち着かないな。そう、見て。
よろしく。ぜひ感想をツイッターといろんなところで拡散していただければと思います。イエイイエイ。そう、その日だけ名古屋のネカフェ行くのいいね。イエイイエイ。お正月期間ギリギリになるんですかね。ですがよろしくお願いします。私は成人式当日になるんでちょっと見れない可能性高しなんですが、てか今年もあるのかな AKB の成人式。ちょっとそれも分かんないんですけど、まあぜひ見てください。1月9日9時55分メーテレさん系列になります。ぜひ見てくださいね。どこ行ったとかそういうのはまだ言えないんですが、見てね。ぜひ見てね。よろしくね。そして感想を拡散するんだ。よろしく。みんなよろしく。成人だよ。あ、死にかけの人みたい。大丈夫。常にもう死にかけ。常にこんな。そう、遺言だよ。遺言レベルに大事。まあ出演だった権威とかもいろいろあるんですけど、まあ言っていいかちょっと分かんないんで、またそれは変な経緯ではございません。常にギリギリで生きてるので、そう蒲田の遺言だと思ってちゃんと見てください。1月9日生前の蒲田の姿を目に焼き付けるんだ。よろしく。そう、劇場で見つけてくれた人もいるので、先日ありがとう。1月9日だよ。みんな覚えたね。いいね。大丈夫、まだ生きてる。そう常にギリギリで生きてるから、いろいろ。財布もギリギリ一緒。暇じゃないし眠くもない。今からお風呂ですよ。もう今日はすっぴんでございます。髪の毛だけはちゃんとしたけど、運動したからもう前髪もボサボサよね。何してもこのストレートヘアは一緒です。逆に前髪がねちょんちょんストレートな、せっかくまるっとしてたのにねストレートになっちゃうから逆に困りもの。ちょっと見ればわかると思うんですが、枝毛できたことないんです私。それだけは自慢。顔面より何より枝毛ができたことがないことが一番の自慢です。だから自分のパーツで自慢できるところはって言われたら多分髪の毛って答えますね。枝毛できたことないの。イエーイ。ツヤツヤやで。マジでテカテカね、どっちかっていうと。もはやそうなの。髪の毛欲しいか分けてあげれなくてごめんね。向こうの人聞けそっかな。ちょっと行ってくるね。よいしょ。天使のはそうこの前 FNS さんで美髪選抜みたいありましたよね。髪の毛選抜みたいな。髪の毛だけだったらこれは入れるなって思ってる。いや本当に顔面より髪の毛が一番ね。そう自慢ですからね。本当に髪の毛だけだよ、逆に言えば。色は入れてるよ。なんかね軽くなる程度の色で、私すっごい赤くなるんで
髪の毛すぐに。美容師さんもびっくりするぐらい赤くなっちゃうんで、地毛より暗く色入れて3、4日で抜けるかな、軽くぐらいで。オリーブとアッシュとかも入れて、だいぶそっち入れてるんですが、すぐ真っ赤になります。そう。じゃあね、またおやすみなさい。もしかしたら後でやります。バイバイ。